続きにですね、半負けの本家の半馬岩先生です。で、人間たちの力関係っていうのはあってね、私に対しては力強いんで、喧嘩じゃなくてね、人間全員と私に対抗する力があるわけです。私が対抗できる力があるわけですね。上の能力者でね、人間っていうのはもう1万分の1しか仕事してないのに私と同じ給料を取るわけですね。ね、本当に僕は100万円稼いね、100万円稼いだ、1円稼いだら100万払ってるわけですね。私が 1円稼い、あ、じゃあ私が仕事した同じね量でね、量でその1万倍お金取って生きてるんですよ。だから1円僕が稼いだ時は人間たち同じ仕事でも1万円もらってるわけですね。私が仕事した時に。ただ、実際的にはお金は人間たちの流通ではそうですけども、全体では同じなんですね。仕事量ね、仕事量に対してやっぱり取ってるわけです。宇宙的に全体でね。その人はそうやってるからっていう。で、人間たちの場合は人間たちの中にほとんど流通してるのはマネーでしょ。マネーだいぶ動きとして人間たちがよく手つけてますから、渡さないようにするわけです。だから私がお金を手に入れるのは、人間たちは私が 1円稼ぐのにね、労力使う人間たちにとっては1万倍、1万円もらえるわけですね。労力を使えばね。だから私にとってお金というのは人間たちとの取引は不利なんですね。だから1円稼いでも1万円のね稼ぎだから、それをよこせということでは力加えてますね。人間たちの場合は1円ね、私と同じ仕事して1円でも、私が1円しか入れなくても人間たちの場合は1万円入りますからね。だから私の取った1円の価値は、1円のお金で、ね、人間たちが摩擦でね、阻止するわけですよ。人間たちでマネーっていうのはほとんど手を入れてますからね。だから1万円分だよということは教えてるんですけどね。力関係では私の方が上ですから、結局そういうことで調整してるわけですよね。人間たち、だからそういうふうにしてもダメですよと教えてるんですよね。後で全体の力関係あるから、労力でね、じゃあ何かって言うとね、俺よりか金持ちじゃないのにお金を持ってるわけですね。それで同じにね、それじゃあ同じじゃないじゃないかということで、じゃあ金持っててもね、意味ないようにしないといけないと。私と同じな労力ということで、ね、能力の稼いだ分だけのことしか動かせないよということにしてるわけですね。全部社会、私がね、それをよく知っていただきたいんで。だからお金で阻止しようとしたって社会の方で抑えてるから、結局同じだよということでね。わざわざお金稼ぎに私の方でね、人間たちは1万円は同じ仕事してね、入るものを私には1円しかよこさないというのはね、これは不公平でしょ、ね、同じ仕事して、1万円入るのに1円しか払わないんじゃ不公平でしょ。だからそれで後で上の能力者が人間全員が妨害するから、そうなるんですよ。人間たちはそれで1万円入るけども、私のところに1万円しか入らないわけなんだけど、これは人間たちがお金を、社会をよくね手引きしてますから、全部全員が一体で動いてますからね。そういうふうにしょっちゅう来るわけですね。だけども実際宇宙的に全体で生きてますから、それで取り締まりますと、人間たちが例えば1万円稼いでも、その私では1円で買える力関係ではね、力は使えるということでね、動けるわけですよ。向こう1万円の力、
こちら1円の力でも同等だよというようなことでは動けるんですね。だからあのお金をいくら出してもね、そちらの人間たちの場合はだからやんないよということにしてるわけです。あの私より私の仕事関係よりかですね。だから全部そうしてるんで、で意味のないことはまあそのままあの人間ってのはそういうもんだからそのままで変える必要はありませんけれどもね、そうしたわけじゃないですけどね、あの無能で生きて生きてたって意味がないようなことだけなんですね。何もプラスにもない、マイナスにもない、だから生きてても何もないわけです。ただの、あの、バイ菌とか、ね、あの、害虫で生きてるみたいなもんですね、人間の場合はね。あの、そういうことですね。そういう定義をよく知っていただきたいということで。で、アマゾンさんでも、ビル・ゲイツでも、長者番付になってるけども、実際は私のパソコンの発明者で世界一で、私が作った創業者の方、私の方が創業者ですね。あの、アマゾンさん1位で億万長者になってるけど、彼よりかは僕の方が稼いでますし、ビル・ゲイツ、彼よりかはその会社は私が作った技術的にね、作ったのは私の方が多いですからね。これ、あの、3番目も投資家の人もそうですね。あの私の方が上ですね、創業者としては。実際はね、これは全部人間たちが嘘ついて、あのぼったくるわけ、ぼったくって生きてるわけですね。だけども私が言えばわかるから、ただそうやってるよって八百長で、実際は違うけどもお金は人間たちは与えてるということですよね。だからあのなぜこういうことは言えててやられないという強さっていうのは私の場合はあるわけですよね。だから対話をしてるわけですよ。だからみんな嘘ではない、創業者ビル・ゲイツもアマゾンさんの創業者の